すげえ、かけるのやつ14分半切るんじゃねえの？前向いてください。前。おい、なんで減速してんだあの選手。せっかくいいタイム出せそうだったのに。かける。王子さん、向いてるだろ。ほんとうるさいな。僕のこと大丈夫だから行きなよ。王子さん。おい、これいけんだろ。ああ、いける。いけるぞ王子。王子さん。王子さん、切りましたよ。騒がないで。まだまだなんだから。はい、まだまだいきます。あれの何がそんなに良かったんだ？さあ、しゃあ30分突破を記念して。ちょっと待って。